充実のテクニックで次々と撃破。充実のテクニックもさることながら、ボクシングでも選手権優勝の経験を持つノゲイラ、ブラジリアン柔術の王者に死角なし。リングスロシア、アンドレイ・コピロフ。1回戦は柔術世界王者カステロ・ブランコからわずか16秒で勝利。世界チャンピオン敗れたり。2回戦はリングスオランダ、リカルド・フィエートを8秒で下し、トータル24秒の戦いで決勝ラウンド進出。ロシアンサンボの名誉をかけてブラジリアン柔術の王者を迎え撃つ。マウスピース、マウスピース、なるほど。さあ、いや、緊張が高まってきました。さあ、スタートです。試合開始。まずは間の取り合いになります。ストッピングをしながらコピロフが回っていきます。コピロフが相手の周りを回る形なのか。ピーロスレート、うまいですね。ストッピング、あんなで できたんですね、コピロフ。そうですよね、テクニックありますよね。さあ、秒殺か。グラウンドに入ってきた。首をつけたぞ。秒殺おじさん、頑張れ。コピロフはどうだ。いや、取れてない。いや、俺ノゲイラパスガードいきますよ。さあ、取れたか。いや、腕を取っ、ダメです。このコピロフの挟む力がすごいんですよね。そうだね。すごい。カイナにしてもその股の力にしてもものすごいものを持っていると言われています。この体勢は笠原さんどうなんですか。今でもちょっとノゲイラが有利ですね、今の体勢は。これでひっくり返したらまたコピロフがいいんですけど、これでも腕を取ってるのはコピロフですよね。そうですね。でもまだ決まる体勢にはなってないですね。あ、横四方になっていきました。腕を伸ばされたらちょっと怖いところがあります。ちょうどグラウンドの中央、カイナポジションですね。しかしコピロフは下から攻撃をすることができます。コピロフといいますと、あの知恵ののような、何をやってるかよくわからないようなサンビションがお得意でありますが、お、あ、首取りますよ。危ないぞ。コピロフサンボには首の締め技ないんですよ。ちょうど真ん中だ、真ん中だ、真ん中、真ん中。十字に来ましたね、今。首と十字を狙ってますね、ロゲイラが。大手飛車取りか、大手飛車取り。なんとか穴沼に持ち込んでいきたいところですが、コピロフは首は最も狙われたくないところですね。右足をこじ入れられています。わらに余った、わらに余った、構えたぞ。さあ、トラップは仕掛けてたから。吉田中司狙ってます。吉田中司、コピロフが挽回していきます。コピロフはわざと隙作ったんでしょうかね。あれ、腕がらみ、腕がらみ。さあ、アブロックだ。力がすごいですからね。いや、ものすごい大歓声。カナダさん、ここから何ができます。ここからアームブロックですね。アームブロック、もし逃げられたら膝チューズ狙ってますね。なるほど、なるほど。さあ、コピロフも大手飛車取りだ。うまい体勢ですね。しかし熊川さん、さっきのよくかわしましたね。本当そうですね。相手が一気に決めに来ようとしてちょっと隙作っちゃったんでしょうね。腕が伸びるか。そしたらまた今度コピロフが十字を気をつけなきゃいけないですね。今足が入ってるから大丈夫ですけど、これいきますよ、いきますよ。伸ばす、アンダーだ。あ、抜けた、あ、抜けた。滑った、滑った。今チャンスでありました。これはブレイクになる可能性が高くなってまいりました。これノゲイラ何しようとしてるんですか。これ、いや、これは、まあ、まだポジションを整えてるところでしょう。あ、あとアームロックですね。相手の腕を頭側にひねるアームロック、はい。これで勝つことになりますか。ただを入れてきました。コピロフガードセンスがいいですね。しかしコピロフがこう下から攻められっぱなしっていうのは珍しいかもしれません。あーっと、ちょっとやばいですね。うわ、首入ってますね。ポジションはこんなところなんですが、ブレイクか、ブレイクか、はい、これではまだブレイクになりそうもない。膠着しますとブレイクになります。首を引き出そうという、この体勢は良くないですね。コピロフの首を引き出すのはこれ容易ではないでしょう。亀のようになってますよ、本当に。文字通りね、しかしコピロフ秒殺はこの試合はなりませんでした。さあ、ここから相手は24歳の若者、コピロフも34歳。首を取りに行きますね、これ、はい。
ここはコピロはもうずっと防御しかできないでしょうかね。首は抜けません。これ十字きますよ、十字。あ、ブレイク、ここでブレイク。おーという歓声が湧き上がりました。コピロフはこれで助かります。さあ、一つ大きく息を吐き出しましたコピロフ。コピロフは秒殺で勝ってきましたけど、それほど長い試合は得意ではありません。ノグリラも結構動きが重たくなってきましたね。いや、もうこれだけあの相手の体調ありますからね、両者とも腕乗りだけで疲れますよ。なるほど、はい、コピロフと言いますと相手に仕掛けさせて、コピロフ逆体を取るのが得意です。はい、あのガードが今すごい下がってましたからね。第1ラウンドはロストポイントはありません。日本武道館からライブでお送りしています。あれ、ちょっと疲れてますね。フルマラソンを走り切った選手のようです。こちらはやっぱり若いのか、24歳。これ横の弟さんですよね。そうです、そうです、はい、よく似てますよね。弟さんですね、はい、ジュリスはチャオ予想ですよ、はいはい。まあ、お兄さんはフロリダが拠点なんですが、アメリカ、弟さんはブラジルにいるんですよね、はい。しかし、今回のためにこのように付き添ってまいりました。コピロフはこれ相当疲れてますね、いやー、今の試合、糸井さん、あまり言葉少なかったですけれども、いやー、だってどうなるかが全くその人は分かんないですもんね。いやー、セコンダー、セコンダー。あのコピロフってあの、はい、視線が見えない目してるんですよ、普段。うん、なるほどね。それが白目が見えてきてるんで、嫌なこと言いますね。嫌なんですよ。いやほら、この目ならね、どこ見てるか分かんないですけどね。さあ、第2ラウンドです。パンチの技で取るのがいいですね。勝った選手はダン・ヘンダーソンとセミファイナル戦います。バックステップで相手のパンチをかわしてきましたけれども、おお、ちょっと遅いですよ。遅いね、遅いですね。また相手が足数警戒してますからね。さあ、今腕取ってますね。ノゲイラの反動はいいですね。あ、そうですか。おっと、また組みに来ました。コピロフ疲れてます。コピロフ疲れてる。コピロフ疲れています。危ないですよ。コピロフ破れるとリングスデーが残っていかなくなります。コピロフはリングス伝統の焦点ですね。コピロフ疲れている。タックルも切られる。これまたバック取られました。1回戦2回戦というのはスタミナ必要ありませんでした。足しても24秒。この試合5分を経過しています。そして第2ラウンド、いや、苦しくなりました。第2ラウンドに勝敗がかかっています。今近づくと行こうとしたんですけどね、ヒットの投げですね。これじゃよく負けてた時代のコピロフですよね。ですよね。急に失速してしまいました。右のストレートから、さあ、どうでしょう。このままですと優勢はノゲイラでしょう。一周し進めていました。右の装丁、右の装丁。このままも強いきます。アントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ、苦しそうだ。ちょっと苦しいですね、コピロフ。さあ、コピロフはちょっと追い込まれています。土俵際だ。これ下がりながら何かも狙ってるんでしょうかね。いや、もうちょっとやめ込みに勝負ってるだけですね。いや、腕をキープする力もない。もう一回足を立てて行ってほしいですね。ちょっと
戦闘意欲がなくなってきたというような感じになってきています。あるいは何かはめようとしているのか。いや顔がねもうね、スタミナが完全なくなりましたね。これさあグラウンドで、おー首は取れてません、取れてません。これが最後のチャンスかもしれませんね。さあ上に乗ればスタミナは少しフォローすることができます。あーダメです。いやこれコンビノフはもうガソリン切れですよ。これ完全にスタミナ切れですね。さあロゲイラもですね攻め込んでいるものの、やはりスタミナがそれほど残っているわけではないでしょう。あと1分です。右のストレートから入っていきます。パンチだというアピールです。コピロフはオープンフィンガーグローブを着用しませんでした。ハンが怒ってますよ、ちょっと厳しいですね。コピロフはもうここで終わりなのか。エルカウンターです。攻め込んでいく。さあ乗りかかっていきます。ブラジル勢ここで決められてしまうかもしれないコピロフ。秒数がもう長い。マウントポジションで試合終了になりそうです。試合終了です。これは第2ラウンド全くやることができないでしょう。コピロフにジャッジによる判定を行います。そうですね、これはもうノゲイラでしょうね。どこでスタミナ切れたって感じなんですかね。いやもう1ラウンド私なんでもうかなりガス欠でしたね。まあ外からファイトかけるのはもう勝手ですけれども動かなかったですね。ハントズーレ選手が追っかけ回してましたもんね。まあ金原さんはね、あの現役の選手ですからもう手に取るように分かるかと思いますけど、スタミナ切れた状態というのはもう動く、やっぱり動かないでしょうね。一回切れるときついです ね、動かそうと、まあ、周りがこうおそらく声も聞こえてるでしょうけども、セコンドの声も十分届いているでしょうが動けなかった。発表をいたします。ジャッジです。ジャッジジョン・クルーミング19対20、アントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ。ジャッジ藤原19対19、ドロー。ジャッジ太田20対20、ドロー。1対0でアントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ選手の勝利でございます。コピロフ敗れました。リングス勢残らず、本当にあと残っているのはリングスジャパン田村だけということになります。これでセミファイナルの一つのカードが決定いたしました。アントニオ・ロドリゴ・ノゲイラ対ダン・ヘンダーソンというカードになります。